はい、今回ですねスーパーの方やっていきたいと思います。希少なちょっと隆石を使って、回復してしまいました。もうこれは今すぐちょっとやりたくなっちゃうよねこれ、うん。今回の、パーティーは前回と変わんないですね。まあ、やった感じいけるわ、全然いける感じがします。で、仮面のサイヤ人の方が難しいかなっていう感じですね。ですので、まあ、多分問題ないと思います。で、仮面のサイヤ人はまたリベンジ動画出します。あっちはねまだクリアしないので、それではやっていきます。これ一発いけっかな、俺撃てない。気絶入る、よし。これ序盤は完璧、いいね、いいね。ビルスは切れちゃってる。ただこの3と 5G との相性がいいから、ここはちょっとビルス省かしてもらおう。よし、ゴジータいけるとこまで行っちゃっていいぞ。で、これで終わりか。いいですよね。オッケー。で、次は天使の技属性ね、いきましょう。まあ、並びはこれでいくか。これでいけます。どうすかね、いいんじゃない、いいんじゃない。こうだな。必殺技、うん、まあこれはしょうがねえか。さあガード頑張れ。 OK、 ガードしてくれりゃいいから、ベジータ。よし、ビルスでこれで終わりですね。いいぞ。で、3体目体属性、まあ、ここはまあ全然問題ないよね。まあ、どちらかというと問題は次のターン、まだ対決してないのでどういう感じで来るか全然わかりません。で、グレートサイヤマン、アタック大幅低下ついてるんで、まあ相手のダメージ、あの攻撃がね、やっぱ食らわなくなるという感じですね。うん、よし。で、ここはまだベジータ効いてるので、
みんないけるか。いけますね。ん、気絶いった？いったんじゃねこれ。いってるね。本当優秀だわ。じゃあここで終わりじゃん。さあこの後だよ。問題は。来るぞ。来たー。これがスーパーサイヤ人3だ。オラをここまでさせたら久しぶりだぞ。大丈夫です。こっちもスーパーサイヤ人3いるんで。そういう感じね。ちょっとさすがに量が多いな。打ってくんな。こういくか。これでどうだ。これでどうかな。ジャスティスキック。これ問題ないと。いやでもやっぱ3は必殺技打って気絶がねある。おお、321ドンの可能性ある。何何、えマジでなんだ。怖い。変ず。よし。何が起こる？やべ、来た。もう一度回復しないと。来ちまうぞこれ。回復の、どうしよう。もうベジータのあれが使えないからエンマで、ここちょっと気絶狙います。で必殺技で、必殺技、いやどっかもどこか、まあ、まあまあまあここで気絶入ってくれれば問題ないんだ。頼む。全然入ってねえじゃん。よし、かなり削れてるぞ。321の1だからな。そういうことじゃん、やっぱ。